しゃいませ。おはようございます。田村市宮古路地区の商業施設、どうも岩井沢店。渡辺美穂さんは10年前からこの店を営んでいます。震災後やはり家族が避難してしまった。で若い人は帰ってこない。で自分たちの世代の方々が一人とか、ここで何かこうそういった悩みだったりとか、そういう寂しさだったりとかをお話しできればなっていうところで頑張ってきました。2014年4月1日、宮古路地区では原発事故による避難指示が解除され、住民が日常の生活を再開しました。海とだなんだ、地球が最高だよ。この天気のいいとポカポカあったかいし、避難して、ほんだけほんだ海とだなんだなっていうの地球にはてからね。この5日後にオープンしたのが、どうも古道店と岩井沢店。住民の帰還と地元の店を支援するため、国などが整備しました。震災前、自宅で店を営んでいた渡辺さん。採算を考えて再開を諦めていましたが、常連客の集う場所を作りたいと、新しくできた商業施設の運営に関わることにしました。お店をやることによって、自分の体がきついっていうのもやはりあったので、皆さんが喜んでくれる、ここがあってよかったっていう、そういう声をたくさん聞けるので、あ、やっぱりやり続けてきてよかったんだなっていうのは10年を振り返るとたくさんあります。店に並ぶのは生活に欠かせない食料品や生活用品。昼には弁当を並べて、地元で働く人やお年寄りの食を支えます。うち間もなく生まれんです。4月今月予定日なので、人は生まれんだけど、私も4月、生まれる、あと3月に生まれたのもいて、そうなんだね、渡辺さんとの何気ない会話も店を訪れる理由の一つ。いろんな話をするのにも相談しながらやっていけるし、それで力になってもらえるから、なくてはならないっていうか、まあ、お店が他にないからあと足がうちはないのね、車持ってないので。地区の人口はおよそ1900人で、帰還率は 93%。 この10年を見続けてきた渡辺さんは、復興の歩みを実感しています。新たな企業さんたちが宮古路町内に入ってきて、またにぎわいが、新たなにぎわいがもたらされてるなっていう感はあります、はい、そういった方々のお客様もやはり増えているので。一方で地区が抱える課題も見えています。若者が少ないというか、子どもがまず少ないの で子どもが少ないということは、これからの未来、それこそ10年後全く子どもたちがここから姿を消してしまうんじゃないかっていう思いもあるので。地区では複合商業施設のオープンに向けて工事が進められています。渡辺さんはこの施設に店を移して、できるだけ長く続けたいと考えています。自分たちができるところまではやり続けていって、その後に若い人たちがここを頑張って担ってくれるような方々を育てていかなきゃいけないのかなっていうのは思ってます。お客さんから受けるどうもの言葉を聞くために、渡辺さんは笑顔で毎日店に立ちます。はい、ありがとうございました。